回はですね、倒産の危機を乗り越えたという老舗文具店に行きましょう。お、文具店、いいね、響きが、ね、なんか絵物とか、そう、50円玉お母さんにもらってさ、行ったよね、昔ね、どんな時代よ、イントロが、本当に、まあ、そこ置いといて、はい、なんと倒産の危機を乗り越えるために、うん、考え方を180度こう変えたという、どういうことで考え方180度って、ね、なかなか、むっちゃ360度どうやったら変わるの、180度。まあ、時代は常にこう移り変わってるし、はい、うん、やっぱり考え方をシフトするのってなかなか難しいことですよね、うん、今回は愛と勇気を持って会社の経営をしているなんとシフトの達人。エリエール、優しくされると誰かに優しくしたくなるのはなんでだろう。小さな優しさがつながって世界はきっともっと優しくなっていく。エリエールは今年40周年、これからも優しく触れていいですか。エリエール、達人の道、シフトの達人。ということで訪れているのは老舗の文具店、山崎文英堂さん。昭和の初めに作って、うんうん、激動の時代を乗り越えてきたそうですよ、うん、なんか倒産の危機もあったみたいなんだけど、ね、でもなんかこんな楽しい雰囲気だよ。ちょっと文具、ね、びっくりだよね。文具でもその度ごとにね、社長は激動のこの考え方とかシフトしながら乗り越えてきたようです。こんにちは。よろしくお願いします。この方がシフトの達人、山崎文英堂山崎社長。どうぞ。いや、ここ、はい、テントに入っちゃうんですか、はい、なんと収録はテントの中で。これは面白い会社です。さて今回インタビュアーを務めてくれるアイ&ユーキ、実は女性デュオイリュージョニストなんです。日本人アーティストとして初めてラスベガスで1年間の長期単独公演を開催した日本が世界に誇る和のアーティスト。今回のインタビューでもイリュージョンが飛び出すのでしょうか。早速お話をお伺いしたいのですが、はい、老舗の山崎文英堂さん、はい、現在の仕事内容ってのは一体どのようなことをしているんですか。はい、でオフィスを通じて、うん、仕事と人生がこう反映するサポートお手伝いをしてまして、うん、今、売上が62億円ちょっと待って、ですよね。あとお客様が4万社と今お取引をさせていただいています。すごい、はい、文具屋さんですよね、はい、あの文具は変えますか。文具も僕も変えます。文具を変えて、はい、文具もお届けします。これで何億点おっしゃいました今。62億、はい、社長さんもいつもニコニコ明るくて楽しそうな雰囲気だけど、あと今から25年前、うん、あと2時間で倒産、それもまたびっくり、はい、あと渋谷中の全ての銀行に断られて、うんうん、はい、2時間後に倒産するってもう分かってて、はい、それは徐々に何かが訪れて、はい、2時間後まで迫った。もう4年連続赤字で、あ、はい、頑張りましたね。それ4年連続赤字ってね、はい、文房具屋さんもどんどん、うん、日本の中で5分の1になって、あ、みんなで、はい、ネットとかで買い始めたり、そうですね、買い始めて、そうですね、はい、じゃあもうその時は、うん、もう肩を落としてどうしたものだと、はい、あと2時間で倒産するという時に何が起きたんですか一体。あの渋谷市の銀行に頭を下げて回って、うんうん、全部断られて、はい、最後の信用金庫さんに、はい、あなたの熱意で貸しましょうって300万円貸してもらって、なんとかもう首の皮一枚つながった。でも、はい、でもその人にすごいありがとうですよね。本当ですね、はい、社長自体は山崎さんだから何代目とか、3代目になります。3代目、はい、学校前の文房具屋さんで、もう家族だけでしているっていう、はい、私たちの思う文房具屋さんですよね。最初はそうだったんですよね、はい、社長が社長になった時はどんな、はい、26歳で戻った時に潰れそうになってたという、うん、はい、でもちろんそこから立て直しを図るわけですよね、うんうんうん、はい、
文房具の通販をずっとそこから、はい、始めまして、うん、まあ、ここからがまたドラマの始まりでございました。それ長くなりそうですね。長くなりそうですね。聞かないのかい。おじいちゃんの時代はもう本当に小さい文具店。そうですね、学校前の文具店で、あ、はい、私たちがイメージする文具屋さんで、そうですよかった、ね、あの50円玉100円玉買って、はい、って、はい、買えたお店だったんですね。そうです、そうです、う、はい、創業当時は、うん、そこからどのようにこう、うん、文具店が潰れそうになってですね、うん、でそこから、オフィス用品の通信販売、うん、アスクルの事業を始めて、そこに至ったのは、はい、創業当時が昭和の初め、はい、そこから、はい、1995年の年、阪神淡路大震災の年から、はい、また新たにこう始まって、はい、でそこからあのやはり潰れそうだった時もありましたので、うん、もうとにかく会社を潰しちゃいけないというその思いで、まあ、あのそれから社員もこう増えたんですけれども、うんうん、もう必死になってお客様を増やして、うん、もう通販で、はい、大量販売でっていう、もう毎日毎日営業営業で、で回復していったんです、ね、そうなんです、数字は回復していったんです。すごい、はい、よかったですよ。よかったんですが、よくないの、売上を、うん、とにかく幸せになるには売上を上げなきゃいけないってどこかに、うんうん、思い込みがあって、まあ、ありますよね、経営者の人は皆さんね、はい、うんうん、はい、夜も寝ないで、はい、朝は4時起きで、あ、忙しくなった分、はい、社員さんもみんなこうずっと働く、はい、残業残業で、そうです、何か売り上げを上げる うん、しかなんか方法がないんじゃないかっていうふうにずっとしてましたね、うん、はい、うん、まあ、みんな当然、うん、高い目標を立てて、うん、こうやらされ感とか、うん、疲弊感とか、うん、でも売り上げが上がるからみんな喜ぶんじゃないですか。実は離職率が8割超えた、8割8割ってほぼ、はい、ほぼ全員、ちょっと待って、夫婦関係も、うん、じゃあ、まあ、はい、せっかく乗り家族もそう、はい、乗り越えたのに幸せじゃない、今度は会社存続の危機がまた訪れるわけですね。訪れました。人がいないんだから、はい、うん、そんな危機を今度どのように乗り越えていったんですか、うん、はい、ここが、はい、私が180度考え方がシフトしたところなんです。ここだ、はい、来たシフト。シフトの達人、山崎文英堂山崎社長、そのシフトとは、やっぱり経営者の人で考え方をそこまで変えるっていうのはかなりね、簡単そうに見えてなかなかできないことじゃないですか、はい、いや前はなんとか会社を潰しちゃいけないと、うん、高い目標を立てて、うん、はい、最もです、でみんなでお客様を増やして、確かに営業活動をして、はい、渋谷中を走り回ってっていう、はい、まあ、普通の企業のあり方ですよね、はい、みんなそうやって、うん、それを、でもその時はもうバラバラで、はい、社内でもね、ギクシャクしちゃってた、はい、それをでも変えるって言っても変えようが、何が起きましたか、はい、社長、うん、私の中には、はい、その不安がいつもこうあったんですね、はいはい、社長は孤独だというようなことだったりとかですね、はい、それをこうビジョン経営っていうことに出会ったのが大きいシフトでした。ビジョン経営、はい、ビジョン経営って、まあ、最初は、まあ、半信半疑で何か分からなかったんですね、はい、考え方が180度もうそこでシフトされたってことですよ ね。そうなんです。でもそれで聞くビジョン経営って言ってもなかなかピンとこないんですけど、うん、ビジョン経営の前は、はい、こう売上だったりとかあるいは社内の仕組みとかですね、うん、いうようなことをしてたんですけれども、うん、そう、売上第一、はい、そう、まあ、普通の企業はみんなそう、はい、トップダウンじゃないですね、はい、それよりもっと大事なものがある、はい、それは社員の幸せ、そして、志、はい、社会に貢献する幸せな社会を作り広げるっていうビジョンが私たちの中にできて大きくシフトしたんです。なるほど、考え方はそこで、はい、考え方の大事なものが、売上ばっかりに目がいっていたけども、はい、そこでそのいや売上じゃないんだっていうところに気づいて、はい、で
まあ、社員さんとかあと社会貢献とかそっちに目が向いたってことですか、うん、そうです。そこがきっかけだったんですか。でも、はい、さんもそのきっかけをどのように掴んだんですか、うん、はい、大きいきっかけの一つが、うん、ナンバー2の若狭さんと一緒に山登りに、うん、屋久島に山登りに行ったんです。山登った、うん、はい、うん、名前は私山崎登るなんですけれども、はい、山崎登る、まさに山に登る。それまで一回も登ったことなくて、本当に、うん、生きるために必要なものだけのリュックを持って、はいはい、ずっと一緒にこう、うん、歩きながら、うん、はい、そしてこう雨に打たれた後にですね、はいはい、あーっと二人でですね、はい、そのこう輝く太陽を見て、はい、うん、山を感じて、うん、その時にはーっと、うん、私たちは本当に、うん、いや幸せだよねって、うん、大事なものは、うん、それだっていうふうに二、うん、人で同時に気づいて涙を流した、うん、あ、でもなんか分かる瞬間がありました。いい経験ですね。でそれまではやっぱり上司と部下の関係だったんですよね、はい、だからそれを指示を出したり命令を出したり、今それがやっぱり超えて一緒に幸せを作っていく同志なんだ、仲間なんだって本当にやっぱり心から思えたのが、上司部下じゃなくて仲間が変わったわけですね、はい、変わってました。でもなかなかそういう考え方を経営者の立場でシフトしていくっていうのは、ね、はい、勇気がいるし、ね、それに社員さん皆さんへの愛がいるよね、はい、アイ&勇気です。でも山に登ろうなんてなかなか思わないですよね。なんかきっかけがあったんですか。心を学ぶ研修がありまして、ビジョン経営を学ぶ、まあ、最初は半信半疑だったんですけども、うん、ワールドユーアカデミーヒーローズクラブを運営しています。ここは自身の学びと体験を社会貢献へとつなげる活動をする場。ヒーローズクラブはとにかく楽しんで学ぶことを実践。多種多彩な人たちが志を同じくしてパワーアップします。まるでチームワークの良いクラブ活動のよう。フィードハッピーにしていくんだっていうような、そんな綺麗なですね物語を全員が語ってるし、本当に心から思っていると思うわけですよ。だけどみんなの中でね、本当に夢を叶えようと思ったら、幸せになろうと思うんだったら、じゃあ売り上げってここに来るわけですよ。日本はね、ね、このビジョンを叶えるということをやらない会社になったから、だからいくらやったって幸せにも楽しくもなれないんだったら、エネルギーが下がってくるんじゃないかなっていうところに至ったわけですね。ビジョン経営を心がけ、視野を広げる努力を惜しまずセミナーを開催しています。そのセミナーに行きまして、経営者が2日間、月に2日間学んで、コミュニケーションの人の違いを学んで、ああそっかって、うん、そのいろんな人のこう気持ちが分かるようになったのがきっかけ でそれから今度は自分がなんでその不安に思っていたのか、自分の中にあるこう制限というものに向き合う合宿に参加したのがきっかけです。ワクワク生き生きが実践されているヒーローズクラブ。お知らせの後、シフトのその先に見えるビジョン。なんかこうすごく楽しい感じが伝わる、はい、本当に、うん、楽しく、うん、そのもう気づきの多い編集だったけど、うん、この間も、うん、カナダのロッキー山脈、うん、カナディアンロッキーに幹部と一緒に、うん、幹部3人で行きまして、はい、本当に3000メートルをですね、うん、超える何千の山々に囲まれて、そして何億年の氷河がパッとこう流れる中で、言葉では言い表せない感動、はい、もう本当に地球と一緒になる、一体となるっていうような、もうめっちゃ楽しかった。全部全部ちょっと一個気になる、はいはい、遊んでますよ、ね、もう一個気になるけど、はい、文具店さんですよね、はい、もう一個気になる、はい、経営
それつながるかな、はい、いいの、はい、遊んでていい、はい、楽しんでる、楽しんでる、はい、が 50%, 50%、はい、楽しんでるで貢献するが 50%、うん、はい、カナディアンロッキーへ。一社だけではなくて、うんうん、本当にその会社を超えて、うん、25人の経営者、うん、経営幹部が集まってみんなで力を合わせて、うん、やっぱり学んだのはどんな高い山でも力を合わせていけば必ず到達できるっていうことと、うん、その本当にだからいろんな企業の幹部さんが集まってるんですよね、うん、はい、ですよ。でみんなやっぱりそれなりに、はい、成長してるというか成長して考え方がシフトして、あ、すごい、うん、みんなで楽しんで教育していこうっていう、なかなか面白い、学びがあり気づき出会いなんかなんかいろいろあります、はい、なんか大人の学校大人の学校ですね、 そうだよね、はい、そこに行かなきゃ教えてもらえないみたいなことを、はい、会社が大人の魂の学校になる、そうですよ、なかなかそういうとこと大人になってから学べないですもんね、はい、気づけないし経営者だと余計にそう今はですねみんなで12月の、うん、感謝祭に向けて、うん、経営者50人が和太鼓を、うん、おいいやってます、叩いてる、はい、叩いてるんですか、はい、やってますすごいどんどんかどんどん、はい、ショーに出ちゃう、もうみんなで力を合わせて、はい、一つの目標に向かって、うん、頑張って、うん、ヒーローズクラブが一つになる和太鼓演奏、和への思い一体感を発表する素晴らしいチャンスです。和の国、日本を楽しく、はい、響かせようっていう、すごいエネルギーが集まりそうですね、ま、いやもうみんなドカーンってですね、楽しいし仲良くなるし、うん、じゃあもうあれ本当に文英堂さんがご倒産しそうになったのが、はい、生き返ったのは、うんうん、はい、このセミナーとか仲間のおかげ、仲間のおかげですね、はい、その信頼でこれからは今までは戦ってきたりとかですね、あるいは競争してきたりで、必死にやってきた時代でですね、でその時は物が豊かになりたかった、でもそれをもう物はインターネットで手に入る時代になってきたので、これからはどうやってみんなで楽しく盛り上げて、はい、力を合わせて、社員さんも楽しんでますね、はい、楽しんで、はい、それが一番いい。でもこれはあれですよね、もう今まさにさ、うん、まあ、いろんな時代の流れでこう困っている企業さんもいっぱいあるでしょ、はい、だからそういう人たちが参加すると、うん、またその企業なりに考え方がシフトされて、うん、はい、今後の売り上げも伸びて会社としても、うん、みんなで楽しんで、山崎文英堂さんが買われたんだから、はい、他の人も他の会社も変わることができますよね、うん、はい、これからその愛と光をですね作っていくのが、うん、はい、
これが私たちヒーローズの役割になっていますね。シストの楽しみ。山崎文英堂経営計画発表会、これから会社をどうしていくのか内外に示す大事な大事な会。46期表彰に移らせていただきます。10年たくさん無事やったね、かんちゃん ね、経理でも本当にリーダーシップを発揮してくれてね、仕事でもね、家庭プライベートでも大きく成長しました。仕事もね、そして、人生も大きく、シフトバージョンアップしました。年間1年目は周りに必死に学び、2年目は目標達成に向けて挑戦し、社長賞おめでとう、素直な気持ちを私に伝えてくれました。いろいろあったね。長谷川さんの本日この経営計画発表会の会場に過去最高200名の皆様にお越しいただき誠にありがとうございます。山崎文英堂として幹部で3人、昔では絶対に考えられないことです。今までは自分の会社のこと、自分のチームのことだけしか取り組んできませんでしたが、今回経営者の方々とテンプルに登ったり寝食を共にする体験を通して、志でつながっている仲間となら一人一人が幸せと楽しさを感じながら生きる。考え方をシフトしてから起こってきた具体的な変化として、お客様から営業担当宛ての指名の連絡が非常に増えました。そしてお客様からのご紹介が増えました。ご紹介の件数は4年前と比較して2.5倍です。どんどん成長していきました。経営計画発表会にもかかわらず数字が一切出てきません。安心にも、でもそれが山崎文英堂なのです。皆様盛大なしでお願いします。ここでヒーローズクラブのメンバーが壇上へ。同志とはいえ社外の仲間が登壇する経営計画発表会って、しかしそれも山崎文英堂だから。どうでしたか今日の。今日考え方シフトしたらこんなにもみんな行動が変わって、ビジョンに向かってみんながこう進んでってるっていうのが実際にこう場で見れたっていうのは最高かな。バージョンアップがすごいなと思ってて。山崎さんかっこいいね。山崎さんはね、まあ、よくぞ先頭切ってくれてありがとうっていう感じですね。自分を責めて隠れて泣くのも君らしいと言えばそうだね。風が笑ったらこの葉もクスクス笑い出して、木漏れ日が降り注ぐだろう。だから公募の達人、人気のコンテストに達人の道が挑戦。皆さんも一緒にアイデアを世に送り出しましょう。